どうも、整体サロン朝日の富士山です。本日の動画は四つ倍でやる運動パート2をあなたにお届けしたいと思います。ぜひ最後まで動画をご覧ください。始める前になぜ四つ倍で運動をする必要があるのかを解説していきたいと思います。昨日の四つ倍の運動はやっていただけたでしょうか？まだ見てない人はそちらからやってみてください。昨日は手の位置を変えることによって肩甲骨や背骨の動きが変わるのを体感してもらったと思います。本日は足の位置を変えると体にどのような影響があるのかを感じてみましょう。この運動の肝となるのは支えている足や手です。そこの基盤、土台がしっかりしていると体をうまくコントロールできている証拠です。しかし土台が崩れてしまうと体がグラグラすると思います。四つ倍に足がどのように影響しているのかを体感していきましょう。足を使うスポーツをする人や上半身の動きを変えたい人にはとってもおすすめの運動です。それではレッツゴー。さあ行くぞ。はい、始めていきましょう。まずは肩の上げやすさをチェックしていきましょう。右と左どっち上げやすいかなって確認していきます。左が上げにくいなと思ったので左の運動をしていきます。四つ倍でやる運動です。基本姿勢をとります。そこから親指を見ながらどこまで楽に持ち上げられるかなっていうのを見てください。左がひどいですね。足使ってっかな、腕使ってっかなっていうのも一緒に確認していきましょう。どっちも使えてた方がいい部分です。でやってきますよ。足の位置を斜め後ろに置いて左手で誰かに物を渡す。股の下を通して物を渡す。ということをやってみましょう。前にいる人に物を渡す。股の後ろにいる人に物を渡す。という運動ですね。これを3から5回やってみます。上の背骨がより丸くなりやすくなる。っていうのが見ててわかるかなと思います。足の位置を変えるだけでも動きがかなり変わるのでぜひやってみてください。でもう一度左手の上げやすさどう変わるかなっていうのを見ていきましょう。次は左足ですね。左足を少し斜め後ろの方に動かしてやってみましょう。支えている足は右の足ですね。あと右手。あと左のつま先になります。うまく支えることができているかなと考えながらやってみましょうか。足の甲はしっかりついてますか？すねは床についてますか？右手は？などを考えながらやってみましょう。で、ゆっくり動くっていうことを意識してやっていきましょう。でもう一度左手を上げてみます。上げやすさどんどん上がってきましたね。右も上げやすくなってくると思います。あと2つ足の位置を変えます。右手の真横に足を置いてやってみましょう。上げやすさはどうなるかなっていうのを感じ取りながらやってみましょう。そっちにある方がなんか背骨が曲げやすそうな印象ですね。この動きは結構楽でした。
足の位置が変わることによって体にどのような影響を与えるのかというのを今日は感じ取っていきましょう。だいたい1回3回から5回ぐらいやって、一度休憩して、手の上げやすさがどのように変わるのかを確認していきましょう。で、左足を前に出して動かしてみます。そうするとどうなるでしょうかね。左の脇腹はより縮みますかね。そんなのを確認しながらやっていきます。本当にゆっくり動いてくださいね。あまり力を使わないでゆっくり動くということに意識を向けてやってみてください。で、左手上げてみます。上げやすさだいぶ上見れるようになりましたね。右手も、はい、正面を向いて肩を上げてみます。最初と比べて左肩が上げやすくなっていれば OK ですね。お疲れ様でした。頑張ったね。はい、運動お疲れ様でした。足の位置を変えるだけでこんなに上半身に与える影響があるのと驚いた人も多いのではないでしょうか。立つ、歩くということをしている限り、床と接している部分はしっかり機能していないと体のバランスが崩れます。足の位置が変わると背骨や股関節に制約がかかります。股関節をいつもたくさん使って動いている人は、股関節が使えなくなると急に動けなくなります。でもそれでいいんです。そこからどのように動けばいいかを探索していくと、いつもとは知らない体の動かし方を手に入れることができるので、体はより動かしやすくなります。それくらい制約をかけるということは体には必要な要素です。そしてかなり体を変えてくれるのでおすすめです。まずはやってみてください。この運動で体の変化を体感できた方は、毎日実践して3週間は継続してみてください。皆さんの体をより快適にするのにお役立ていただければと思います。今回お送りした四つ這いでできる運動パート2はいかがだったでしょうか。この動画が役に立ったと思った方はチャンネル登録よろしくお願いします。今回の動画が効果あったと思った方はいいねや高評価の方もよろしくお願いします。ご感想はコメント欄にお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。富士山でした。